皆さんこんにちは、 DJ SJ です。皆さんにお願いです。まずはチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまず今日いくつかあるんですが、まあ、昨日あの会見を行った京口ひろと選手ですよね。10月13日に、まあ、ビンスパラスとの再戦を行いますね。前回の試合は消極的な内容で 0-3 の判定負け。まあそこに対して、まあ引退するとか言っていたのですが、2週間ぐらい経つとやっぱりまたボクシングがしたいという気持ちが芽生え、パラスと、まあダイレクトリマッチですね。まあこのままやめたら、まあ後悔が残る。もう一度ボクシングをしたい。これが素直な気持ちだったということですね。ビンスと、再戦するのが今の一番のモチベーション。もう一度世界という内容でリベンジしたい。一度目の戦いはあれミニマム級で戦って、あれが2018年ですね。そして、まあ、前回、あれ去年ですね。TV プロモーションで、あれフィリピンで戦ったんですよね。まあ、前回の、まあ、敗戦。あれは一度目に勝った時とはまた違った展開になった。相手のいい部分を出させず自分のパンチは当てるつもりだったが、相手のアグレッシブな方にポイントがいったということですね。まあ、今回しっかり修正して明確に勝たないといけない。失ったものを取り戻すとね、言いました。まあこれだから今一勝一敗なんですよね、パラスと京口選手。今回がもう最後の戦いでしょうね、このパラスとの。まあ今回アグレッシブにいってほしいですよね。やっぱり今のボクシングはね、やっぱりアグレッシブにいかないとなかなか勝てないですよね。こちらの、TV プロモーション、10月13日、これ昼間から行うんですよね。京口選手は3時ぐらいなのではないかと言われておりますね。はい、非常に待ち遠しいですね。そして次の話なんですけど、タンク・デイビス。タンク・デイビスは、当初、ロマチェンコと戦う予定だったのですが、まさかのロマチェンコが今年休む宣言。いや、もうどうしようもないですよ。こんなチャンピオンはね、もう剥奪した方がいいですね。ということで、今年だからデイビスの試合が見られないかと思いきや、どうやら11月にデイビスの試合が見れるかもしれません。アメリカ時間で、11月2日、日本時間では11月3日とも言われているんですよね。ここで誰と戦うかはまだ決まってないんですけど、これちょっとした噂によると、どうやら それこそ、今年は、もう休むとか、もう甘いことを言っていた、WBA スーパーライト級チャンピオンの、ホセ・バレンズエラ。はい、こちらと戦うかもしれないというね、話が浮上してきました。おいおいおい、バレンズエラ、なんで今年休むんじゃねえのかよって思いますよね。いや、だからこれタンクですよ。タンクとやれば、まあ、数億円入りますよね。それを考えると、やっぱりやるってところなんでしょうね。まあ、さすがにね、これ、タンクとやるなら逃せられないですよね。こんなチャンスを。まあ、要は金次第ということですよね。何？なんかもうちょっとゆっくりしようとしたら急いで練習に入るんですかね。これもしかしたらだからスーパーライトのベルトがかかって戦うかもしれませんね。そうなるとですよ、WBA スーパーライト級の一応、まあ、指名挑戦者として待っている、平岡アンディ選手、もしかしたらだからこれデイビスとっていうことにもなるんでしょうか。平岡アンディ選手はちょっとね、一戦これね、それなりの名前のある選手をやっぱりアメリカで戦う必要があるのではないでしょうか。これいくら挑戦権を得ていてもいつ試合ができるかわかりませんよね。特にもうこの階級ですからね。いやー、本当にこの間の試合、あれアメリカのビッグマッチのアンダーカードとかでやっていたらまた違ったんでしょうね。あれちょっと悔やまれますね。ああいったね、もう強豪をああいう完封した戦いでね、もう完全に勝ったので、あれをちょっとね、ああいう戦いをもう一度ちょっとアメリカでやっぱり見せる必要があるのではないでしょうか。
まあどちらにせよアンディ選手当分タイトルマッチでできないと思うんですよ。あと一戦、やる必要があるのではないか。それとも執念深く、このまま待ち続けるのかですよね。もうなんか、例えばね、タイ人とかフィリピン人とかの、まあ、かませ調整試合はちょっとね、あんまり見たくないかなとは思いますね。とにかくね、トップランクとも多分ね、契約すると思うんで、そっからですよね。そして4月に、ラスベガスで行われると言われている、まあ、井上尚弥選手の試合のアンダーカードにでも、まあ、誰かそこそこの強豪選手とね、組めれば、これは世界のアピールになりますよね。そうなると、例えば、まあ、デイビスだったり、ベルランガだったり、そのあたりと戦えるかもしれませんね。このあたりね、アンディ選手、まあ、ジムとプロモーターがどう動いてるか、はい、気になりますよね。そして次の話題なんですけど、どうやらね、まあ、今週末というかね、はい、日曜日に行われる、カネロ・アルバレス、ベルランガ、はい、こちらのアンダーカードに出場する、フルトンですよね。井上尚弥選手に負けたフルトンが、もうこれ1年以上相手の、まあ、再起戦ですよね。今回フルトンと戦うのが、カルロス・カストロ、かつては、まあ、世界トップ戦線まで行ってましたよね。まあ、30勝のうち2敗なんですけど、その2敗というのが、なんと、ルイス・ネリと、まあ、フィゲロアっていうね、もう本当に世界トッププレイヤーと戦って負けてるんですよ。ネリとは結構ね、接戦だったんですよね。この試合っていうのが、だから、ペーパービュー枠ではないんで、YouTube で、無料配信で流れるということですね。これがおそらく PBC の YouTube だとは思うんですけど、まあ、わかりしてそれはお伝えします。この放送時間っていうのが、おそらく8時ぐらいじゃないかなと言われてまして、朝8時ですよ、その日曜の。だから、この日は、だから自分の実況を2つに分けようかなって、まずフルトンの試合やったあと1回終わって、そっからカネロベルランガの方をまた別で始めようかなとは思っておりますね。ペーパービューは9時から放送なんですよね。いつもより少し早い気がしますね。カネロは多分いつも通りで行くと12時か13時ぐらいですかね。だからこれ2つに分けるかもしれませんね。カストロは結構ね、もうネリとはね、僅差の判定まで行ってますからね、強豪ですよ。はい、まあとにかく、フルトンの試合は YouTube で無料で見れます。まあ、朝8時ぐらいで早いんですがね。一応こういう予定ですね。そして、4月に、出場停止が解除される、ライアン・ガルシアなんですけれど、まあ当初、4月に、バレンズエラと、まあこちらもね、まあ戦うというニュースが流れていたんですが、どうやらライアン・ガルシアは、現在、クロフォードを煽ってますね。なんか意味深にクロフォードを煽ってます。まあクロフォードは、まあ、怪我をして落ちたスペンスにしか勝っていないとかね、なんかやたら挑発してますね。いやー、ライアン・ガルシア一体どうするのでしょうか。ライアン・ガルシアライジンに出るとかね、このあたりもどうなんですかね。そして最後にカシメロの、はい、話なんですけど、昨日一応会見を行いました。まあ、当初ね、日本に来てるのかと思ったら、どうやらリモートでしたね。そこでカシメロはもう一度ね、井上尚弥と、戦いたいと言いました。井上尚弥と、ドヘニーの試合は眠くなったとね。いや、まずカシメロ本当にこれ、今回、サウル・サンチェスに勝てるのでしょうか。今、カシメロが拠点としているのが、今いる場所は、自宅のオルモックで練習してるんですよね。ここはカシメロのジムなんですけどね、ここだとなんかカシメロがトップになるんで、やっぱりもうちょっと厳しい環境で練習した方がいいと思うんですよね。これまずはだからサウル・サンチェスに勝たなくてはいけません。そしてカシメロはこれ勝ったとしても、まあ、タイトルマッチまだまだできないですよね。もう井上尚弥選手は、まあ、年末とあと4月に一応対戦候補として、まあ、グッドマン、ムロジョン、アフマダリエフという予定にはなっているので、そうなるとまだまだできないので、これ、
今回だからサウル・サンチェスに勝ったら、まあ、同じ日に試合を行うオグニ選手と、まあ、オグニ選手も勝った手でですけど、オグニ選手はギチュンバとやるんですけど、だからオグニ選手とカシメロでもう一回っていうのもね、これいいんではないでしょうか。まあ、前回ね、ドローでしたからね。これは、まあ、再戦してもらいたいですよね。それしっかり勝ったら、井上尚弥って言ってもいいんじゃないですかね。まあ、一応、こう、まあ、本日は、こういうニュースが出ております。またどんどん続報出てくると思うんで、まあ、いいニュース入ったらまたこちらの方で放送していくので、皆さんね、チャンネル登録、あと X、Instagram もフォロー、ぜひ、よろしくお願いします。それでは以上です。ありがとうございました。